はい、どうも皆さん、こんばんは、レプチンです。今日はデッドバイデイライトのキラー側ヒルビリーを使ってプレイします。はい、ということで、ついに本サーバーにもバージョン 7.5.0 が実装されて、このヒルビリーに強化が入ったり、様々な、ね、調整が入ったんですけども、今回はその中の一つの不吉な方位デパークと死人のスイッチデパークを組み合わせた構成が今非常に強いと話題になってますので、実際にやってみたいと思います。バージョン 7.5.0 で強化の入った不吉な方位がまずどんな効果になったのかと言いますと、どこ行ったこれどんな効果になったのかと言いますと、今までの効果にプラスアルファで、初めて生存者を吊るすたびに、そこから16メートル離れると全ての発電機が12秒間ブロックされるっていうのが追加されました。はい、強化だね。今までの効果にプラスアルファだからね。で、死人のスイッチは生存者を吊った後30秒間他生存者が発電機の修理を中断すると、エンティティによってその発電機がブロックされるっていう効果ね。で、この2つを組み合わせると、今いきますね。ウィーン、まず離れるでしょ。そうすると 16m 以上離れると、こうやって全部の発電機がねブロックされて、で、ついに死人も発動するんですよね。これ合わせて持っていくと、要は強制的に死人のスイッチを発動させることができちゃうと。これが強いというわけなんですよ。新しい不吉な方位の効果でね、いいよ、死人を強制発動。死人のスイッチって発動すれば強いんだけど、生存者を釣った後他生存者がその修理を中断しない限り、発動しないんですよ。要は手を離さずに回し続けてたらそのまま修理できちゃうんだけど、こんな感じで不吉な方位と組み合わせれば、で、強制的に発電機がブロックされるんで、不吉な方位の効果で、で、死人も発動して美味しいみたいなね美味しいみたいなね。うわ、届かねえ。いいよ、ふいふいふい。ウィンウィンウィン。はい、またいきますね。生存者を吊るして、これ初めて生存者を吊るすたびにだから、これ1試合で4回だけだけどね、このコンボ決めれるのは。はい、うーん、で、離れて不吉な方位発動、強制ブロック。おじいちゃん見っけた。はい、さあさあ、ちょっとこっち狙いたいですね。はい、で、持ち上げて、で、吊るします。この人も不吉な方位発動してるからコンボ決めれないんだけど、はい、で、おじいちゃんどこ行ったこれ。あ、いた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 。おじいちゃん持ち上げて、この人多分まだ釣ってないよね。はい、吊るして、ちょっと待って、今死人の効果がまだあるから、ちょっとまだここにいます。はい、 OK で、 16m 以上離れて、はい、発動。ユーン。で、ちょっと今、死人のスイッチのクールダウンっていうか、連続では発動できないから、よいしょ、ちょっと今待ってたんだけど。
でも誰も発電機回してなかったね、今ちょっとこっちが圧倒してたから有利だったから誰も発電機回してなかった。で吊るして、はい、まあ今ねこのバージョン 7.5.0 の調整が入って発電機の仕様が変わって、発電機3台固め戦法防止システムっていうのが追加されて、発電機1台につき8回までしか交代効果が入らないっていうふうになったんですよ。だから今結構ブロック系、発電機がエンティティ発電機をエンティティがブロックする系が今ちょっと流行ってて、だから今の環境に結構刺さってる構成かな。いいよ、さあさあさあ、普通に死人単品だけでもね十分強いんだけど、はい、さっきも言ったように発動しないこともあるわけですよ、生存者の動きによっては。でもこの構成でいけば不吉な方位と死人のスイッチを組み合わせればもう強制的に死人も発動できちゃうから非常に相性がいいよっていうね。まあ似たような構成で脅威範囲が広い殺人鬼だったら、まあ、究極の武器って言ってね、脅威範囲内にいる生存者を、まあ、強制的に叫ばせるパークがあるんだけど、それ使うとね発電機修理中の生存者のそばに行って叫ばせてね、死人のスイッチ発動みたいな、これも非常に強いコンボなんだけど、まあ、これとの違う点は、まあ、発動したらこれこのコンボがうまく決まったら全ての発電機が強制的に死人発動する点が強いかな、もし生存者が触ってれば、まあ、それによる索敵もできるしね。生存者吊るしました、 16m 離れました、不吉な方位が発動、全発電機が12秒間ブロックで12秒経ちました、それでもまだブロックされてる発電機があったのなら、あそこで回してたんだなっていう索敵もできるし、まあ、とにかく今これ強いんですわ。でどのキラーと組み合わせても強いっていうのがねまたいいですね。これなね、さっき言った究極の武器は脅威範囲が狭いキラーだったり隠密キラーとはぶっちゃけ相性がそこまでいいわけじゃないけど、この不吉な方位と死人のスイッチのこの組み合わせ自体はその使い手を選ばないっていうのがいいですね。誰が使っても絶対発動する、腐ることがない魅力の一つですな。あっち行きます。じゃあいいよ、はい、オッケー。ちょっと待ってね、あそこ回しでしょ、回しなかった、切ります。よいしょ、服カチャカチャしてる人がいるから回してると思ったんだけどな。うわっ、あぶねえ、あぶねえ、潜んでたか、あぶな、しばらくはねこの構成がだいぶ流行るんじゃないかなと僕は思ってます。はい、不吉な方位単品でもいいし、まあ、死人のスイッチ単品でも全然いいんだけど、この2つ組み合わせればねシナジーがあってより2つの効果が強いし、あとの2つは自由枠でいいよ。あとおじいちゃんとアランウェイクです。おチェーンソーフェイント入れようと思ったらビューン、うわくそ察知された、
やりに行こうと思ったのに。あ、では。すごいな。では上手い人すごいな。よいしょ。さあもう飛び越えられないよ。どうする？板もないし。はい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 。よいしょ。いやまたライトマン来そう。さすがに来ないか。残り2人だったら。で吊るして、おい、おお、これ強いわ。だいぶ遅延効果あるしね。いた。これで当たんの？うん。今ので当たんのか。いた。オッケー。はい、ってな感じでいかがだったでしょうか。今日は本サーバーにバージョン 7.5.0 が実装されて、不吉な方位が強化されて、その強化後の不吉な方位と死人のスイッチを組み合わせた構成が非常に強いということでね、まあ見てもらったんで分かると思いますけど、普通に強いです。はい。だから今ねかなりマッチで当たるんじゃないかな、この構成に。うん。メリットとしては腐りようがないで、何のキラーにも相性がいい。デメリットは、まあ、ちょっと均等釣り意識しないと、あんまりその連続で発動させることはできないかなっていう点と、まあ、4回使っちゃったらもうそれ以降は使えないぐらいなもんかな。はい。まあ、ちゃんとメリット、デメリットを考えて、うまく使ったら非常に強力な構成なんじゃないかなと思います。はい、ってな感じで今日はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。バイビー。